はい、バートニングの開始ですよ。おお、簡単に割れちゃいますよ。レンタルマルタは30分500円です。いや500円大人は高いんじゃないと。この間子供だった件が安かったけど。子供の場合はほら30分500電だから。で、分かんなかった。右上円からこう右上に行った瞬間に田んぼの田になったっていうの。ああ、ごめんなさい、そこまで見とらなかったよ。いかんな、小技が分からんとは。そういう隠しアイテムがアイテムっていうか。面白いな。ちょっと当ててるところ静止で。当ててるところ、そうそうそう、あ、そこそこ。あ、いいですよ。フルタングじゃないけど。十分使えるじゃん。まあ電光ナイフでできるぐらいやけど。危ねと思ってからあげた。あ、この取り方が外れたんか。確かに。やべ、カメラが。おお、切れる、結構や。お、すごいじゃない。おお、素敵。すげえね。わ、結構入りすぎ。いいですね、これ。ローラちゃん。モーラだけに。モーラだよ。言ってもらわないと。熱い顔が。
よかったですね、ボーラ。うん。かぶらんで。俺も三兄弟になるかあればまた買おうかな。コロンビア SA39。これ一本で完結したいと思ってね。これできるっしょ。すべて調理からすべてナイフ一本でピシッて。シンクスルがなんかあれってやったもんね。コロンビアといいんじゃない？初めに結構閉じやっとかなこっちも。すげえ両方でできて。こっちが斧です。使えない斧です。お、使えたじゃん。ほら、何でもできる。ああ、それね。それで一回してみようか。ちょっと離れちゃって飛ぶかもしれない。お、いったじゃん。割れた割れた。5万円つ。気が良かったね、女の子。軽かも、ほんと。あらら。半分でいいんだよ。わあ、しまった。俺ラーメン買ってきたけど水がねえ。あ、水は持ってきたんだよ。あ、マジで。いいから持ってきた。水汲んでこなきゃと思ったんだ。まあ、そこまで行けば。やだ。やだ。それだけはやだ。そんなんだったら食わない。結構気にすってたよね。俺全然そんなに大丈夫。
なんかナイフをよかですか。あ、すいません。大人の子供みたいな感じだった。ですよね。そんなことはないですよ。空母をつけるの忘れてました。空母カモン。おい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 。あ、大丈夫だった、バーナーは。うん。よかった。多分ほんとあれだな。向きだけだったんだね。ボンベね。全然知らんかったもんな、そういうこと。向きがあるとか。鍋がちっちゃい。うまいなぁ。フライ返しからなんか。食ったことに取り皿がないんだよな。ああ、ある。ツナなんですか。お、それは何ですか？プロセススパイス使ってもらったんですか？使ってません。もったいないからね。箸あるよ。まあ、こだわりの線の箸が買ったって言ったんですよ。いやいや、まだいくらですこれ。そこまで到達してないですな。なんかニンニクまで入ってると、いただきます。うまいな。エロキを炒めてにニンニクチューブと塩コショウだけ。男の料理やな。ありがとう。まあ、よかなら全部。あ、右目に行かれますか。いただきます。あ、見えない。
俺もだいぶ食っちゃったから。うまいね。シンプルでいいでしょ。シンプルイズベストマン。よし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 。はい、2品目は何でしょうか。もやし炒めです。具材が変わっていくだけ。味付けは全て一緒。一緒です。あ、そしてそれもあれだろう。ラーメンにのせるんだろう。いや、これはこれだけで完璧。これをラーメンにのせる。すいません、セコビッチで。いいんですよ。笑われたんで、トマトも入れます。ちょっと。レモンコーさんかけたよ。庭に設置しました。なんか私も遊び心に気がついて仕事の合間に庭に設置しました。テーブル？まだ多分写真送らせてじゃないかな。入りだよ。あ、来たよ。テントカラトラス、テントカラトラスはお楽おわテントかわした？いやいやテント、まあ、この間のテントの中に、もうセッティングは全部しとらす。マジで？ストーブと周りのテーブルとラックとこれは大が充実しとるよ。これたきつけられとるよ、相当。松尾さん、これはやばいっすわ。それトマトソースにしてアレンジ料理が。
昭和家でしようかな家ですればいいんじゃね、わざわざこんなところでガスで調理するんだったら。なんかごぼうのいい香りっていうか、ごぼうかなんか知らんけど。うんゴムも入ってます焚き火が火が出てくるとやっぱあれだね、あったかいね。ついとるよな、よう燃えるわ。さすが雨のさなかに番長。あるな。俺いただいたプロセススパイスどこいたかな。うん、この辺に。ああ、それまた違ったんだ。それもよ。これ？うん。これはイタリアンハーブです。ああ、友達もと暮らしちょうど見えんの。パスタソースにいいかな。あ、待て、これ抜けるんだ。びっくりするぐらい寒くないからいいね。うん。今日はね。もうこれぐらいがやっぱベストだな。
ハードルが高すぎるのはいう。わっ、なんやもう。めちゃくちゃ。完成です。2品目。もやしとトマトのニンニク炒めパルメザンチーズ添え。おお、まあ味見してください。いただきます。俺も味見してないけどどうかな。もっと取っていい。ちょっと確認します。まあ絶対うまいって言うはず。まずいって言ったら許さんけど。ナポリの風が吹いてます。どう？はい、イタリアン。イタリアンにもやしとか出てこっちだもん。もやしがパスタラがいい。美味しいね意外とね。うん。料理の才能あるよね。もやしやんって感じだね。このアイデアなかなかない。あ、結構美味しいこれ。ベジタリアンの方におすすめよね。ベジタリアンの方におすすめ。肉一切入ってません。いかがですかこんなたくさん。もう12時半でまだ2品目、俺も2品目行こうとした。もう炊きよっと？うん？まだ給水中？うん、給水中。いただきます。12時10分ぐらいからじゃあ始めや。もう美味しい。ごぼうのささがきも自分でしたの？ね。って言いたいところではって。
さすがにしようかなと思ったけど、さすがにそこまでは。大根は切ってきた。いや、大根はここで切ったよ。大根、おいしい人参は。むっちゃ美味しいよこれ。よかった。うわー、いい味出てるこれ。いいね。やっぱ冬はね、うん豚汁って最高やな。こんにゃくも美味しい。もう出汁はもう肉の出汁だけこれ。うん。で、味噌はほら、だし入り味噌にしとるけんな。また一周遅れで真似せんてか。まあでもな、ポピュラーな料理だけんが、ああいうイタリアンもやしみたいなやつとか創造性があるやつないけど。いやー、この豚汁マジで神がかってるぐらい美味しい。えらいパフェすぎやね。料理長って呼ばんとかね、グループ長の次は。嬉しいよね。だけどね、作りがいがあるよね。それはね、見てもらえる。ん？これなんか柚子胡椒かなんか入れた？粉末の方の。いや、一味一味こんな形。なんかちょっと爽やかな。だけど七味だけがあれだよね。みかんとかいろいろ入ってなんかちょっと爽やかな感じがした。美味しい。もう俺ネタないのに。ラーメンのアレンジにラーメンのアレンジがあるラーメンのアレンジでアレンジしようがないでしょ。洗って帰るけど、じゃあ俺も欲しがろうかな。